お邪魔する。旦那さん、これ発売された時に、うん、お湯が出てくるの知らない。そのままゴリゴリだろうと思って、本当知らなくて。どう言ったか旦那知っとるな。でもこのさ、シワシワなんだって、シワシワ懐かしい。そう、シンプル。ほんとね、何も入ってないんだって、こんな感じで。ほら、シンプルでしょ。値段一緒なんだよね。え、これ何だったっけ。これね、結局ね、カレーにしたの。カレー、あ、カレーにしたの、うん、これ、チーズ、うん、もう結構さ、ボリューム、肉厚だよね。パンがふわふわ。取れてない。取れてなかったの。取れてなかった。取れてなかった。その幸せ。全員集合なん、なんか後ろがおかしくない。お尻側が、うん、でもあれも怖いじゃない。じゃあどれをさ選ぼうか。あ、これ SS とかあるんだね。155cm。 私は、あ、なんだ、じゃあ私こっちからこっち。 M だと、あ、私丈が長いんだよな。どうする。丈長いよね、絶対。長いよね。私 S でいいかな。だよね。短すぎてもさ、ちょっとあれだけど、うん、なんかでも M の方が可愛いやつがたくさん。 L がいる。そうだね、 L なんて S？ どれにする。やっぱ SS かな。 S はちょっと大きいの。これ S ぐらいかな。 SS と S が何が違うのか。なんかさ、あ、微妙に、あ、私は S かな。 M だとさ、これ M？ あ、L だ。 M だとさ、あ、長っ、もうダメ。じゃあ S だね。でも S 意外に背低い人多いのかな。どれにしよう。こちらにやっと着きました。部屋の中に入ります。部屋入ってすぐ、なんだろうね、よいしょ、うん、ちょっと待って
アメニティです。これなんだ、ユニットバスですね。温泉に入るんでね、このお風呂にね入ることはないかな。でね、こちらはプレゼントでいただきました。こちらはねプレゼントでね。いいよ、うがいして、うがいしてください。これね、プレゼントでいただいたやつね。これね、パックだね、これ。パック開けてみていい？いいよ。なんだろう、このパック、どんなパックだろう。ゲロ温泉フェイスマスクだって。いいね、これが入っとった。おー、絶対やろう、うん、ね、うん、ツルツルになりそうだね、うん、疲れた。何言い込み嬉しいよね。うん、何言い込み嬉しいよ、これ今に。そうどうされやられるか。おならが出る。おならが出る。ちょっと、いいよ、おならしてください。ここに、あの視聴者さんに聞こえるからね、その代わり。ブーって。めっちゃ素でいっとった。やば。なんかさ、でもやっぱ、あれだよね、おしゃれなモダンな部屋だね。うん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 。うん。和室と洋室が一緒に。何やってんのそれ？ん？何それ？お茶？椎茸。ここちょっとしたおつまみ？面白。木だもん。面白。これねすごいね、外出れるんだよね。よいしょ、あ、鍵。わあ、これすごい。ちょっとね、もう今ね。曇ってるから夕方なのでね、ちょっと暗いね。草壁アルメリアは結構高台にあるんですよね。で岐阜の街がね一望できるっていう感じなんですけど、外から見た景色です。友人がなかなかでなんかやってます。疲れたからね、お茶でも飲んでるのかな。DHC だね、DHC だよね。これは女子会プランでね、あのプレゼント、プレゼントだね。静電気すごくてさ、しまった静電気のスプレー、あれすごいんだよね。わかるわかる。もうすごくてびっくりした。バチバチバチって痛いもん。もうすごい、もうこれとこれが相性悪かったよね。あ、すごかったもん。でもさ、それ柔軟剤とかってなあれ緩和するでしょ、ある程度。あ、そう、あ、そういうこと。あ、うん、これまだ新しいからかな。あ、そっかそっか。これでかな。
結局ね、ほとんど寝れなかったの。外見たらさ、こんな光景が広がってたから動画撮ってます。香ばしい、そういう、今洋服の色と合ってるね。あ、やだ映え映え、だって私もほら、こっちの洋服の色とほら、おお、そうして合わせてくれたんじゃないですか。合わせてくれたのかな、ね、あ、私グリーン好きだしさ、本当だ、私この色好きだし気づかないよね、すごい、よく気づいたね。なんとなく、抹茶でいくか。あ、ね、なっちゃんさ、キャンプ行かんかったん？そう、キャンプ中止になっちゃった。なんで？ね、体調が悪い、どっちも両方とも悪かったから。マジで？だからさ、あれ動画も上がってないし、覚えててくれてたんだ。覚えてるよ。